今日の上野動物園。ほらほら、あ、かわいいかわいい。これ。ほらほらほら。仲いいね、やっぱりね。間のところで邪魔になるね、やっぱりね。一瞬だね、取れるとこはね、いいとこ。ここにいる柱あるじゃんか。ここに入ってきた。見えないんだけどね。ここにいるのよ。あ、ほらほら。今のところあるけど。中のね、見える形のところ。寝転がるとちょうどほらしばらく。ちょっとこれ、あ、これかわいい。かわいいほら。カメラに写真撮って。